上着脱ぐ？はい。ただいま。いっぱい持ってきたでしょ、ママ。ブロックする？まだ発車してないんだけどな。ベビーカーは畳んで下に置いてます。新幹線見えた？今新幹線乗ってるのよ、ゆいちゃん。ゆいちゃん今乗ってるんだよ、新幹線。見たいの？耳先生？バイバイいた？バイバイいた？ハロウィンですから。ハラーマ、はい、ゆいちゃんいらっしゃい。そうです。別にですか。あ、すいません、はい、じいじも来てくれたの。ただいま。チャンネルキャナリンをご覧いただきありがとうございました。よかったらインスタグラム、ツイッターにも遊びに来てくださいね。動画がいいなと思ったらグッドボタン、そしてチャンネル登録もよろしくお願いします。コメントもお待ちしています。